では皆様にリクエストをいただいて歌う時間になります。何か歌いたい曲ございますでしょうか。そうなんですね、あの前のね、あのカップに入っている紙に書いていただいても大丈夫ですが、今はあの出てあげていただいて何か茨城さんございますか。皆様、じゃあ皆様がまだねお決めいただけてないみたいですので、一曲赤とんぼ歌ってみましょうか。青い本でございます。青い本の8ページ、大正10年に三木老夫さんが作詞されました、山田耕作さんが作られた日本の童謡でございますよ。日本にね、いつも申し上げていますが、たくさん、世界に50種、日本に21種なんだと思ってますね。私もいつも飛んでるのがどの赤どこだか分かりませんが、ちょっとね、秋になると飛んでますね。Yeah.
かがでしょうか。
ありがとうございます。お待ちいただきます。あの素晴らしい愛を物に皆様青い本の9ページですね。青い本の9ページをお開けください。こんなんですね。アイフォンの9ページ開けになられましたか。昭和46年ですよ。高校世代のメンバー北山さん、加藤さんが作詞作曲でございます。感想なく続きますので、
ハニエの宿。本当だ。失礼しました。84。皆様、浜辺の歌は明けになられましたか？はい、1916年、大正3年にできた曲でございます。日本の童謡ですね、こちらがね、素敵にずっと残されていく曲でございます。
ありがとうございます。